任せてくれ。よし、頑張ろう。次遅れたら何をされるかとんでもない成績をつけられてもおかしく急ごう。来たな。他のものも揃っているな。では早速授業を始めるとしよう。まずはお前たちが学んでいる錬金術はマナーを付与することで。行こっか。指を画面に置いてそんなことはありませんよ。はい。はい。さて、よもや課題をああ、そうだ。錬金術の力見せてやる。戦闘は右上のボタンで。はっはっはっ。僕たちの勝ちだ。やっぱりプニプニなんて余裕だね。みんな油断するなよ。はっ。全然。ウニいや、それ嘘。はい。今回復し。大丈夫ですか？さあ、私とっておき行くわよ。
決める。僕たちの勝ちだ。なんとかなったか。そうね、そうしましょう。お腹すいた。晩ご飯何食べよ。帰っ先生、獣の教室に行くぞ。まだやるんですか？先生、こっちだ。先ほどの課題で傷薬これできた。そりゃそれね。まあお疲れ様です。ああ、いいねそれ。ゆっくりや。今日は大変だったけどよかった。だからさあ生徒諸君集まるのだ。たっくんね、仕方ないわね。ポチッとな。マスター。今回は特別に。やったー！ヘーゼル愛してる。任されたよ。全力を出します。それ。ポピーくんがアイテムを獲得。なんか色。これでよし。へえ、そんなに大事なものだった。今日の課題とか各種、とりあえずお得そう。内容はオルビウスどい。そうね、依頼は同時になっ。クエストクリア。クエストや
依頼は定期的に更新さおお君いい左上をよく見てみろ。マニュアル。今回はマニュアル枠に先生が君に持たせ敵にダメージが与えられない場合や決定ボタンを押して終了だ。回復アイテムのヒーリングサルブもマニュアル枠。ロロライナ・フリクスよろしくね。よろしくな。よろしくな。よろしく。こんにちは。いや、一緒に遊ばねえか。よろしくにゃ。